夏休み明け一発目お疲れさんと。二人ともちょうどよかったかも。ちょうど？何が？ねえ風花、アイギスどうなった？どうかな。こうなったであります。え、うちの制服？何？どういうこと？学校に行きたいって言うから冗談で先輩たちに話してたんだけど、理事長が即 OK しちゃって、明日から高等部2年生ってことにね。マジ？ OK ってあの人いいのか？コミュニケーション負荷の高い場所での活動が興味深いとかって言ってたけど、まあ OK 出てんならいいけどさ、それに結構似合ってるしが可愛いんじゃね。風花さんに装着していただいた学園用迷彩は完璧であります。想像以上に似合ってますよ。誰も特別なんて思わないんじゃないかな。うん、なんで学校なんかね。何もないですよ多分。2学期の開始を受けて日中の活動を合わせたいと考えました。私だけここに待機していては任務に支障をきたします。よって同行を申し出たであります。任務に支障ね。むしろいた方が支障出るっぽいけど。至らないところは順次改善を図っていくつもりであります。あー、うん、そして自分も学校に行くと言っています。コロマル、さすがにあんたはここにいて。今日から仲間入りすることになった転入生よ。じゃ、自己紹介してね。アイギスです。皆様、一つよろしくお願いいたします。アイギスさん珍しいお名前ね。生まれは外国なのかしら。他に特許事項は？ん？人型戦術兵器？ちょ、なんかの間違いね、この書類。見たもの聞いたもの全てが正しいなんて思っちゃダメよね。そうですよね。席はどっか空いてる？ああ、そこ空いてるじゃない。彼の隣。じゃあそこね。え、先生、そこは空いてんじゃなくてたまたまサボってるだけなんじゃ。そんなのいないのと一緒よ。そこを使ってください。はい、着席。この場所なら歓迎であります。私の一番の大切はいつでもこの人のそばにいることですので。ちょっとアイギス、何でありますか？え、ゆかり、なんで立ってんの？え、なんでって。もう、あら、お隣同士仲が良さそうね。でも授業中はちゃんとけじめつけなきゃダメよ。たく